5 6 7 8 1 2 3 4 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 5 6
来るぞ。で、4、5本切るとまた本体が出てくるって感じですから、そのスパンですから。うわー、近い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 。もう嘘でしょ。もういや、もうだからさ、あんまリアクション取れないから、もうそんなピシャってやられて、もうピシャってやられて。こっからだぞ。はい、まず1本出てきました。4、5本切ると耐えかねてまた本体が出てきますので、はい、危ねえ。うわ、縦切りじゃダメなんですよ。縦切りじゃ刺身にできないんですよ。はい、いやー、もう縦切りしちゃう。どこ、新しく出てきたやつを狙いましょう。お前だ。よし、いいぞ。2本目、数を数えていきましょう、慎重に。はいはい、出てくるね、まんまやね。いいぞ、3本目。で、ずっと逃げておくんですよ。うわ、はい、4本目。お、4本でしびれを切らして、はい、もう構えておきましょう。さあ、どっからでもかかってこい。あ、そっちかよ。開け、ここ。よーし、うまい。一発続けば、痛いってなって、すぐこうやって横たわりますから。はい、これで2回目。3回目で撃破成功でしょ。いや、もうこれ失敗したくない、もう失敗したくない。あ、前髪ちょっと切れてんじゃん、あれ。いい感じだぞ。倒せる予兆だぞ。もういけるんじゃないか。これで行きたい、本当に行きたい。え、何か、あっちダメ。はい、うわー、出てくる、めっちゃ出てくる。もう本当にいっぱい出てくる。はどいつ切ればいい。お前か。よし、1本目。4本ですね。いや、今回5本かもしれんが。はい、2本。お、耐えかねた。いや、そんなこともなかった。はい、よしよしよし、3本目ですよ。あと1本のはず。スカイオードソードしっかり食べましょう。スカイオードソード、よーし。4本目、これでよーし、しびれを切らしたな。ついこっちから出てくるんじゃないだろうかと予測しておきますが、どうでしょう。いや、全然違った。はい、間合いを測って。ここいいぞ。え、終わったんじゃね。ここ気をつけて。はい、とどめと行こうや。よしいや、待って、なんか音楽が鳴りやまってない。もしかしてこれ第二形態あったか。うわー、もう嫌なこと思い出してきたぞ。あー、やめて、もうこれ以上おもちゃにしないで。あ、そっち行け。おー、あー、もう何してんだよ。もうタルとかやめろよ。もうから転がってくんのよ、それ。上ないでしょ、樽なんか。どこにた、おー、これほんと危ない。もう樽来ないで。おお、真上だよ。もうどっから転がってくるんでございましょう。あー、もう頼むって、もうやめて、もうクリアさせて。何が来んの、もうまた死んで学ばなきゃいけないの。もうなんだよてめえ、やめてくれよ。もう頭ツンツン展開、ほんと目開いてんね、鼻から。じゃあそっからもうすでに、ほれ、よし、いいぞ。はい、刺さったよ。また倒れんの、いいよ。もうこのまま素直に倒させてちょうだい。はい、これまた3回やんの、また3回やんの。え、射抜くぐらいだったら何回だってやってあげるよ。来いよ、じゃあ。え、うわ、もうまあでも2回目それが来るってことね。はい、わかりました。
これさ、何回もシミュレーションしてもさっきの人避けられないんだよ。さっきの人避けられないんだよ。これどうしたらいい？これ落ちる分にはダメージ食らわないから一向に何回だって落ちても構わないんですけれども、さっきのワニさん絶対にね避けられないんですよこれ。ちょ、いやあれ防ごうとしたって無理なんですよ。無数に来るんですよ。これ本当にどうしたらいい？これ本当にどうしたらいい？いやもう来てる、もう来てる。もうどうしたらいい本当に。え？あれ、避けるの無理なんだったらもうあれ強行突破でもうダメージ許してでもやるしかないんだけど、本当にどうしたらいい？この一瞬当てればいいか？絶対無理だもん。もう無理だって。いや、これさ、いや、本当に無理なんですよ。やってみよう。ごめんなさい、絶対うるさいから後ろ向いて言う。よっしゃよっしゃ、ノーダメ、くー気持ちいい、最高じゃんこんなの。絶対あのさ、メデューサのあの蛇みたいなやつ絶対回避不可能だったんだよ。だからあえて何回も落ちて一発のたった一瞬の隙狙うのがもう何回もなんかよかった。もう緩めようって思った本当に、マジで。いやもうあそこだけは勘弁してくださいって何回言おうと思ったことが、100回ぐらい死んだんじゃねえかな、100回ぐらいリセットしたんじゃねえかな。いやほんとよかった、倒した、これ気持ちいい。いや本当にマジで諦めかけてたから、プロロ島のあそこぐらい難しかったから以上かもしんねえな。よかった不屈の精神、いや本当によかった、やったー。一番達成感あるじゃねえかよ。これが欲しかったんだよ。この快感欲しさにさ、縛りやってんだよ。こんな過酷な。やったぜ。文句ねえだろ。文句ねえだろ。一回だってダメージ食らわなかったんだから。はぁ、気持ちいい。すげえ気持ちいいよ。
ネールの炎を受け、剣が成長した。ファイが新たな力に目覚め、ダウジング、早い。マスターは新たな歌を手に入れる力を得られました。空の歌島へ戻ることを推奨します。